しもうぜハニー、レッツゴー。オーディション頑張ります。星座カードがおすすめのステージだよ。アイテムを使うときはアイカツエールブレスを使ったよ。アイカツエールブレスを使ったよ。すごい。ドリーミークラウン、ドリーミークラウン、ドリーミングハート、このステージにぴったりね。コーデアクセサリーカード、これでよければボタンを押してね。チャームのボーナスがついたよ。いくよ。頑張ります。オープニングパフォーマンス。ロマンスフィーバー。イベントスタート。ボーナスコンボ、レベルアップ。ボーナスコンボ、スペシャルアピールレベルアップ。ボーナスコンボ、レベルアップ。アピールチャンス。ボタンを押してルーレットを止めてね。ドリーミングハート、やったよ。いい感じ。レベルアップ。連続コンボ、レベルアップ。スペシャルアピールレベルアップ。レベルアップ。アピールチャンス。ボタンを押してルーレットを止めてね。ドリーミングハート、やったよ。いい感じ。レベルアップ。レベルアップ。スペシャルアピールレベルアップ。ボーナスコンボ、レベルアップ。レベルアップ。連続コンボ、アピールチャンス。ボタンを押してルーレットを止めてね。ドリーミングハート。パーフェクト。イベント大成功。これからもアイカツを頑張ります。オーケーハニー、yeah。今回の写真だよ。アイカツ